こんにちは、かおりんです。今日は恒例となっている稲墓ライフの動画を撮影します。今日は、家の隣にある山をちょっと歩いてみようと思います。多分だいぶ落ち葉が溜まってるはずじゃあ行ってみましょう。さあ、いきなり山道になりましたが、やっぱり思った通りたくさん落ち葉が溜まってました。子供の頃はこの山道が遊び場、弟との遊び場でした。夏はここでセミをよく取っていました。よいしょ。あとはこういった岩場があるので、こういう斜面を勇ましく登っていたんですが、おそらく今はもうできませんここの道もよく通っていましたが、一つ一個下のここの道もよく通っていました。そう、こういうところとかこう登っていくのが子供の頃すごく好きでした。ここに丸太の橋がかかっているんですが、子供の頃はここを走って渡っていましたが、今は怖くて渡れませんよく渡ってたよね。あ、そうそう、ここにちょっと段差があるんだった。水がね、ちょっと流れてるんですよね。南天の実がなってます。秋をテーマにしようと思いましたが、紅葉が美しかったのは、先週が一番綺麗だったかな。今週になったらもうやっぱり大部分が落ち葉になってます。で、山も先週の方が赤かったかな。だいぶ茶色くなってます。あともうちょっとで日が落ちそうです。これまだまだ上にも行けるんですが、ちょっと体力が厳しくなってきたので、ちょっとまた、場所を移します。今度は自宅裏の畑にしようかな。さあ、反対を向いてみると、下りの道になってます。もちろん子供の頃はここを走って降りていましたが、ゆっくりと降りようと思います。無事、自宅の裏庭に戻ってきました。結構ハードでした。しかもここに帰ってくるのにちょっと違う道を通ってしまったんですが、木が生い茂っていて道が塞がれていて、そこが通れなくてまた引き返して元の道まで戻って
ここまで歩いてきました、まあ、最後は裏の畑の様子をお届けして今回の動画は終わろうと思います。夏の終わり頃に育て始めた、大根がだいぶ成長しました。この秋の成り物の中で一番こうメインに植えているのが大根です。もうちょっと寒くなってから収穫をし、おでんに入れて早く食べたいです。で、あとはまだまだちっちゃいんですが、ほうれん草も植えています。お味噌汁に入れると美味しいです。あとは特に変わったこともなく、そうですね、いつも通りの眺めの畑です。栗の木なんかももう栗は全部落ちて、紅葉というかちょっと茶色くなってますね。はい、という感じで、今回の動画を終わろうと思います。ではまた冬になったら更新します。バイバーイ。